然飲んだ？まだ今から。はい、次でも飲んだの？次の。どれでもいい？置いとけば。置いとくか。友達と一緒じゃないと分かんない。この子も飲ませるか。よく振ってあげて。薬。ちょっと待って。見えない。でもね、あと少し残ってるけどね。あ、そうしまうの。パラッパもうちょっと。はい、お薬完食です。意外と飲めるな。今日ちょっと少なめに使った。でも一気に飲めてすごい。よいしょ。ちょっとまだ掃除する？ちょっとまだ違う。もうすぐやろ。ちょっと掃除してあげて。この間見てるで。もういいよ。もうできた？する？ちょっと運動する？すごい汚れてはいるな、これ。おい、君ら。ちゃやろ。はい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 。丸。耳痛い。その子らミルクはまだなの？まあミルクだと思うよね。よっこいしょ。
で捨てるってこと？うん。お互いなめなめするで出てまうんやと。こうしても出るけどね、ちょんちょん。ちょろちょろやまだいけんかな。血とか出てうん、出てない。ない？なんかだいぶいいかな。多分やけどみけちゃんが一番ひどくて、でもみけちゃんはシャーって出るようになってきたね、昨日から。でもまだなんか鉄っぽい匂いするね。残ってんのかな？ああ、箱が臭いかもしれない。これ全部変えるから今日。断続的に出るね。キャーって出んかな。いくらでも出る。頻尿やな。ジョロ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 。いいかな。出る？もう最後？うん、まだ次見てる。めっちゃ舐められてる。